挨拶実習リーダー徳永光会員。はい。おはようございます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 。ありがとうございました。ありがとうございました。はいの実習を行います。はい。はいはい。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 ただいまより伊予市倫理法人会経営者モーニングセミナーを始めます。倫理法人会は朝起きた早起きが明確に区別をしております。愛媛県倫理法人会会長松尾桂です。倫理法人会では世の中が悪い、相手が悪いと人のせいにしない、自分自身が学んでいく自己革新の場、これを皆さんと一緒に学んでいきましょう。伊予市倫理法人会会長大田です。伊予市倫理法人会では毎週金曜日6時30分より経営者モーニングセミナーを開催しております。元気な若い経営者の集まりでございます。興味のある方はぜひご参加ください。よろしくお願いいたします。おはようございます。